君がどんなに凹んでたり、自分のこと嫌いになりそうな時でも、俺は君のこと大好きだよ。何でもない毎日でも、二人で一緒にいるだけで幸せな気持ちになるんだ。頑張ってるの知ってるよ。ちょっと休もうっか。<laughs> お昼ご飯の後って眠くなるよね。ほ,ほら、ちょっと眠そう。え、君のどこが好きかってうーん、怒ってる顔も、笑ってる顔も好きだし、優しいとこも、ちょっと不器用なとこも、それから、えっと、わかった全部だ 照れてる。その顔も好き。かわいいなぁ。あ、そんな顔、他の誰にも見せないでね。僕だけが独り占めしたいんだから。一緒に休もうか。膝枕、してほしいなぁ。まずいまずい。 つい君のこと考えてドキドキしちゃって何にも手につかないよ。僕、恋は面倒だと思ってたんです。どんな恋愛小説も結末があるから楽しめると考えていました。なのに、どうしてだろう。初めてだ。終わらないことが嬉しいだなんて、面倒なことが楽しいだなんて、 この気持ちが、恋どうされましたかああ。僕も、あなたのことを思っていました。あなたがずっと一緒にいたいと思える人は、どんな人ですか僕は、あなたなんですけど。え、そんなに見ないでください。